ちかますぜ。てめえは俺を怒らせた。ザワールド、時を止まる。肩をつける。ロードローラーだ。やった。バカな。俺が時を止めた。そして脱出できた。スタープラチナ長太郎貴様。スタープラチナ長太郎。ほら、片っ壊してやるぞ。